皆さんこんにちは、 DJ のウクレレベース講座です。今回のベース講座はウクレレベースソロを弾く時のポジションについてのお話をしたいと思います。はい、ウクレレベースソロ、最近 DJ のウクレレベース講座でアップしているこのウクレレベースでメロディーとコードを同時に奏でるというものなんですけども、これを弾いてる時のウクレレベースの抱え方ですね、それからピッキングの仕方、これを今回お話ししたいと思います。はい、今すでにもうその状態で持ってるんですけども、前にですねストラップして弾いてくださいっていうお話もしたんですけど、ストラップして弾く場合はこういう状態になりますね。でこのソロを弾くときに割と動かしやすいのはこういう状態で、 BJ はソロを弾くときは今こういう状態で弾いてます。これどうなってるかというと、足の膝の上にここの部分を乗せてるんですね。はい、ここどうなってるか見ていただきましょう。はい、どうですかこれ。はい、ウクレレノンスリップラバーを4分の1にカットしたものです。それをここに貼り付けてこういう風に乗せてます。はい、これでウクレレが滑らないですね。はい、滑らない状態で膝の、足の上に乗ってます。で、ここの部分ですね、通常のウクレレと同じような位置ぐらいに手を持ってきます。でここ小指の下、ずっとこの辺をブリッジのここら辺に乗せます。はい、で時には薬指と小指をボディのこの辺に乗せたりすることもあるんですけども、こういう状態です。ネックが体に対してこのぐらいの角度になってます。でこうやって弾くとすごくいろんなフレーズとかが弾きやすいんですね。はい、であとはピッキングの方法ですね。今見ていただいたと分かると思うんですが、この状態、先ほどここのブリッジのこの辺に乗せた状態、手のこの辺ですよ、ここら辺を乗せた状態で、人差し指と中指を使って引き、こっち側に引く。はい、弦に対してこの時にこういう角度で弾いてるので、こうですね、45度ぐらい、弦に対して45度、これ90度、垂直に交わってますよね。そこからちょっとこれぐらいの角度ですね、これぐらいの角度で人差し指と中指を使ってこう弾いてます。でウクレレベースの時に前弾き方のところでもお話をしたんですが、アポヤンドと言いまして、弾いて隣の弦に乗せて止める、今隣の弦に乗せてますね。でウクレレベースソロの場合はアルアイレ、空中に上げて弾いていただくといいと思います。こうやって持ち上げてます。というのはウクレレベースソロは、コードを弾いたりすることが多いです。こうやって2本同時に弾きますよね。3本同時に弾くことはあまりないですが、2本同時に弾いた時に隣の弦に乗せますと第一のもう1本の音を消してしまう可能性がありますので、こうですね。はい、で4弦と1弦を弾いたりする場合、もしくは4弦と2弦でもいいんですが、こう2本同時に弾くときに親指は極力使わずに、こうやって人差し指と中指を使って弾いていただいた方が低音が聞こえやすいんですね。これ試しにやってみましょう。例えば4弦3フレット、1弦の5フレット、こうですね。この時に親指で弾くとこういう感じ、人差し指で弾くとあんまり違いが分かんないかもしれないですが、レコーディングをした時に音が全然違うんですね。こちらの方が低音源が立つんです。こういう音です。親指で弾くとふくよかすぎて丸すぎてですね、この上の出したい音まで包み込んでしまって、このトップの音、一弦の音を消してしまうことになるので、なるべくできれば人差し指と中指を使って弾いていただくのがいいかと思います。はい、こういう風な感じでウクレレベースソロをやってます。でこれウクレレベースソロっていうのはいろいろコードを弾いたりメロディーを弾いたり、速いフレーズもあったりしますよね。でこれを練習すれば通常のベース、こういう弾き方なんて非常に簡単に思えると思いますので、ぜひウクレレベースソロ挑戦してみてください。ウクレレソロよりは断然簡単だと思います。ちょっと弦が太いというところで最初慣れないかもわかんないですが、やってみると、ウクレレソロよりも弾き方は簡単かと思います。このポジションで弾いていただくとすごく弾きやすくなると思います。はい、
はい、ということで BJ のウクレレベース講座、今回はウクレレベースソロを弾く時の抱え方、それとピッキングの仕方についてのお話をさせていただきました。ということで今回は以上です。この動画がいいなと思った方は高評価ボタンのクリックをお願いします。あとチャンネル登録もお待ちしてます。ということでまた別の動画でお会いしましょう。さようなら。